沖縄の言葉で言うとどれくらいわけのわからない言葉になるか。ゆたしく逃げさびら昼夜沖縄んかい歌しび瞑想時君掃除一平二平デビルー伝わりましたでしょうか。同時通訳はね必要ですよね。三線を弾いていたのはですね庶民じゃなくて宮廷の宮廷音楽家なんですね。なので王様の前で演奏するのが三線だったんですよ。だからねもともとね、今から歌う歌詞は今日の素晴らしい日を何に例えようかっていうところまで歌います。男たちが魚を取って女たちはそれを売りに行きますよというねそういう歌です。では牛乳とは全然関係ないんですけど皆さんこのミルク様何がなまってミルク様だか分かりますか。これあの弥勒菩薩なんですね。弥勒、弥勒様ね。あがたすわんどんちくがりのろさぎてうりがかがりばだから針の穴に糸を通すみたいな、ね、感じで、ね、ちょっとニコニコするのが難しいんですけどね、こちらの、ね、楽器もですねこれは本当に中国の、楽器ですね。こちらもね同じ錦蛇の皮が張っておりますね、同じねなので錦蛇すごい軍用ヘリの、ね、音がうるさくてですね上の方でずっとバラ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 ねこう飛んでるんですね。その中でねあの2個のねこの繊細な音をね皆さん耳をそば立てて聞いていただいてですねあとても良かったなとこの楽器をね弾いて良かったなと、思いましたね。それでね僕この前ですね初めて体験したんですけど沖縄で皆さんオスプレイの低周波って聞いたことあります？何か、ね、オスプレイって低周波みたいなのが気持ち悪いって話をよく聞くんですよ。僕ね今回初めて体験したのはですね家の中にいて窓閉まってるのになんか部屋の中でねバラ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 って音がねなんか部屋の中から聞こえてるのか部屋のすぐ隣から聞こえてるのかすごい部屋の中で、ね、音がバラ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 って鳴るんですよ。あこれがオスプレイの低周波だと思ってですねなのでね外からの音はねあんまり聞こえないんですけどうちの中で何かが振動して響くような、ね、感じがあってね、まあ、音の大きさはねさすがにあの戦闘機の方がねうるさいんですけど何かね米軍が部屋の中に入ってきたみたいでさ嫌なんですよこれ
うわ、何これ気持ち悪いなと思ってね。やっぱり辛いのはですね、機動隊に排除されてね、人間のこの鎖みたいなね中でですね、トラックがね、どんどん入っていくのをね、見てないといけないんですよね。あれでね、何十台もトラックがね入っていきますね。それをね、もうずっとね見ながらね、やめろやめろとかね、まあ言うんですけどね、やっぱりね、あの時間がね辛いなと思ってですね、やっぱり僕らね、楽器を弾ける人間はですね、そういうね辛い時にこそね、ちょっとでもね音を奏でてね、少しでもね心が折れないようにね、ね、負けてるけどね、気持ちだけはね負けないでくださいとね、そういう応援する気持ちでね、本当にね機動隊に排除されながら僕はね三振引いてきたんですけどね、皆さんもねぜひ沖縄に行ったらね、辺野古の方もね、足を運んで、釣り鐘なんですけどね、昔琉球のね王朝のね首里城に掲げられていた釣り鐘があってですね、これはですね万国診療の鐘という名前が、琉球王国はですね、中国ともね、韓国とも日本ともね、それぞれね、歯と唇のような関係で、そして車輪のね軸とね、車輪のねタイヤのような関係、そういう関係でね、万国の診療は架け橋ってことなんですけど、万国の架け橋となってね、琉球王朝はねそれでね、栄えていますというね、あの知事の尾長さんのね後ろに、知事室の後ろにね屏風で漢字がねいっぱい書いてあるんですけどね、それなんです ね、あの文章はね本当に沖縄のアイデンティティ、万国診療の精神をね、表していますね。とても僕感動したことがあってですね、実はあの韓国のねお客様がいた時に、その方は日本語喋れなかった、その時にですね、僕はアリラン弾けますよって言って、アリランを弾いたらですね、ものすごい喜んでくれたんですね。5人ぐらい来る、もう一緒になって、おお、アリラン、アリランとか言ってね、ものすごい喜んでるんですよ、ね。そしてある方はですね、感動してですね、ありがとうございますって感動してね、僕に封筒をもらったんですけど、封筒になると1万円入ってたんですよね。まあ、1曲歌って1万円と思ったんですけど。あとはね、韓国から来たね、あの若い女性が2人ね、僕アリラン弾いたら、何わー素敵わーみたいな感じで、ね、通じない中でね歌で一緒に歌えるってね、ほんとねなんかね泣きたくなるような感動があってですね、ということでアリランをね三振で歌いたいと思います。行きましょうというね、カジカタカというフレーズが出てきます。